はい、どうも皆さん、こんにちは。ツナ缶ナイトでございます。今回はハンガーゲームズ第55回ぐらいかなをやっていきたいと思います。はい、今回のアップはサバイバルゲームエンシェントジャパンってマップです。まあ、結構前に紹介じゃない追加された新マップでございます。 OK、 いっぱい物は取れたので、真ん中で殺しとけばよかったかな。ちょっと真ん中で殺し合ってる人たちを殺しに行きたいと思いまーせん。いなかったですね、真ん中ほとんど。 OK、 では頑張っていきましょう。で、なんとですね、はい、結果が出ました。何の結果かっていうと、自分の高校入試の結果です。はい、で、その結果なんですが、なんと無事に合格いたしました。イエーイ。はい、とても嬉しいですね。もうめちゃくちゃ嬉しかったですね。はじめボーダーには入ってなかったのかな。まあ、ボーダーをよく分かんなかったんですけど、まあ多分確か入ってなくて、あ、これ落ちたかなとかめっちゃ不安だったんですけど、無事受かったのでよかったです。はい、そしてもう一個、まあシャドウ、まあ自分が入ってるってことはあんまり知られてないみたいですけど、いや、まあシャドウのクランで、最近なんか別れたらしいんですけど、それで24人の中にね、ツナ缶が入れました。戦っていこうスタイル、ラグってるスタイル、怖いなあの人。振り向きとかやられたらほんとつらい。もう逃げるふりしましょう。来た、よし、逃げるふりからのアフクの振り、アフクっていうかロムって言うんですかね。まあ、こうやって近づいてきた時に、もうちょっと近づくのを待ちましょう。近づいて来ない。このね、ロム戦法は本当今でしょ。くっそ、バレた。前に火打ち石を出したい。よし、オッケー。GG。はい、今のはまあ、前に火打ち石を出したのが良かったですね。危ない。オッケー。はい、ほんとね、シャドウの24人、今、それ以上追加しない固定として24人のシャドウを作ったらしいんですけど、それに入れてもらいました。イエイ。まあ、理由は強いからではないんですけどね。はい、ではあと8人いるので頑張っていきたいと思います。お、敵がいる。こいつを殺せばあと6人、頑張っていきましょう。で、チャンネル登録者500人突破、どうもありがとうございます。ほんとね、もうやっとここまで来たって感じですね。めちゃくちゃ嬉しいです。はい、ほんと嬉しいことずくめです最近。ほんとなんか罰が起きそうなぐらい嬉しいですね。ほんとほんとに嬉しいです。はい、で、ちょっとまあマイクラとかこういうゲームとは関係ない話なんですけど、自分の友達が、まあ、面接やった時にですね、この高校は何をするための高校か知っていますかみたいな質問をされた時に、はい、知っています、爆弾処理ですっていう答えをしたっていうのがとてもね、面白かったです。で、その子はですね、まあ、その高校に落ちて、まあ第二の高校には無事受かったので、で、その子もね、第二の高校が良かったって言ってたんで、
はい、まあいいんですけど、めっちゃ面白いですね。面白かったです。爆弾処理って答えるね、面接の時に答える人そういないですからね。このエンシェントジャパンマップなんです。エンシェントジャパンかな、スラッシュアイ、サバイバルゲームエンシェントジャパン、うん、マップはほんとね、なんか木造建築で綺麗なマップですよね。あれが五重の塔みたいな感じで、五重の塔ではないかまあそんな感じの綺麗なマップですね。まあ、誰が作ったのかわかんないですけど、日本人ではないみたいですね、多分。聞いてはないんで、日本人って。はい、では頑張りましょう。でですね、ちょっと。はい、これを見て、悲劇がわかる方は、びっくりしたこれを見てなんか気づく方いるかもしれないですけど、はい、間違えました、すみません500回優勝の動画撮るのを忘れてました。500回じゃない、600回優勝の動画。ダイヤモンドウンチャラって人は5ピンっすね。この人怖いですね。注意して戦いたいと思います。さっき5ピンのプレイヤーにのあれですね、気を乗り負けました。鉄ツールで無装備で敵は、やっぱ5ピンはほんと舐めてると普通に殺されるんで、5ピンじゃなくてでもですけど、はい、ほんと5ピンのプレイヤーは舐めない方がいいと思います。お、あっこ、いや、あっこはレアチェストはなかったはず。このアップレアチェストとか全く知らないので、はい、で、ほんと、むっちゃ前っていうか、うん、テストの前に一縛りをするって言ってたんですけど、ほんとしてなくてすいません。最近、ちょっと別ゲーにハマっていまして、まあ、サドンアタックって FPS ゲームなんですけど、ハマってまして、まあ、マインクラフトの方を大放送化にしていて、ほんとね実況を撮る時間が9時までしかないので、まあ、そうしようとすると普通のプレイ動画になってしまうんですよ。どうせはぜん、はい、今強いのが見えた強制さん、なんとミスってしまった。逃げましょう、あんなのは殺されるに決まってる。ヘイヘイ、ウンチャラ D、 どういうことでしょう。ヘイヘイ D わかんないですけど、とりあえず逃げたいと思います。弓、これを探していた。 OK、 あと釣り竿ですね。自分レーザーのマウスなんでね、ほんとこれが強いです。よし、ではね、ご飯もなくなってきたので、モンストロ敵を倒したいんですけど、さっきの方はね装備的に負ける気がしたので、あ、でも回線3本だからといって装備差があるからにはね、そう変わりはないっていうことで、腕試しに戦いたいと思います。あ、4ピンになってる、やめとこうやめときましょう。じゃあどうしようかな、何変わるまでカット。はい、敵を発見しました。では戦いに行きたいと思います。さあ立ち上がれ神の啓発よ、スカルプリーで頭皮に優しくなんと、なんということでしょう。一発で死んでしまいました。そして恐怖のりが来ている。いける、
強制さんですね。クソラグい、こんな時に。クソ金リンゴを持ってたから、この人それまでに殺したい。クソ、こんな時に指のエムが欲しい。あー、食べられてしまいました。最悪。おお、危ない。ちょっと今変な体勢でやってたので、ね、ちょっと危なかったですけど、では頑張っていきたいと思います。レポートアップローディング、何のことかよくわかんないですけど頑張りたいと思います。この人戦ってくれ、いけいけ。お、これは勝てるか。落ち着いていけ。あ、落ち着けば戦えるはず。なんで自分でハマりに行った、マジアホか。オッケー、アホすぎる。危ない、オッケー、逃げましょう逃げましょう。ご飯を食べて、オッケー。ふう、心臓止まる。危ない。装備を変えてオッケー。この人5ピンなのでね、ほんと近寄りたくないです。あんまりグローストーンに火打ち銃をかけてないことを祈る。めちゃくちゃ逃げられるが、この内回りの方が近い。ほっ、あと少し。ほっ、当たらない、当たった。オッケー、釣り竿がさっき持ってたはずだけどないですね。この人ずっと回るな。ほ、くっそ、立ち回りがうまい。なかなか、オッケー、当たった。雷、こっちには来させない。オッケー、じふぅ、疲れた。今回の試合はなかなか疲れました。ふぅ疲れましたね。はい、ではね、今回新マップエンシェントジャパン、サバイバルゲームエンシェントジャパンっていうマップを、まあ無事録画で成功させることができました。そしてまあチャンネル登録500人本当ありがとうございます。プラス、まあ、受験合格とね、おめでとうっていうコメント待ってます。はい、ではね、最後まで見てくれた方、何回言うのかなって感じですが、ご視聴ありがとうございました。それでは、さよなら。じじつなかんありがとう。さよなら。